カールさんいるよ。おはー。I make you 終業早く。あ、よかった。もう別に全然また申請してくれればいいけど。タポポさんありがとう来てくれて。急に来たな。眠いのカールさん。あ、鼻水くしゃみ。こんにちは。豊さんなんかすごい鼻がブズブズする。仕事オッケーバイバイ。お久しぶりです。お久しありがとう来てくれて。またくしゃみして本当にこの化粧品がダメなのかな。ありがとう。止まらん。誰かエコキュートのエコキュートのお湯を出す方法を教えてください。相変わらず大変そう。何なんだよ本当に。花粉でもついてんのかなこれ。エロ目。なんか言っとる。下から話しかけないでって言ってるのに。ありがとうちったけ、ありがとう。止まんない。にやりありがとう。やばくないこれ。くしゃみそうくしゃみ。やば、いつもよりくしゃみ出てないめっちゃ。なんでやば。
もう喉がカラカラなんだけど。あらら、もう重症だよね。うわ、くしゃみが止まらん。そう、くしゃみ止まらん。あ、でもなんかディオールの赤を使うとめちゃくちゃくしゃみが出る気がする。なんかわかんないけど。なんで？くしゃみやばいです。鼻水もやばい。めっちゃくしゃみしたんだけど。いるかな。あ、七夕朝ありがとう。くしゃみがこう、くしゃみ今ね、そう、くしゃみフェチなら私の枠大好きだと思いますよ。あ、めちゃくちゃいいくしゃみ。本当？ちょっと待って。歌うんですよ。ありがとう。ミスタイさんありがとう。もうみんなあれじゃん。じゃあボックス今ちょっとひまたぎてバタバタしてますが、ひろたありがとう。ハート。くしゃみいない。くしゃみいない。くしゃみいなかった。ありがとう。はい、走るんですが何分で5キロくらいだろう。5キロって何分くらいだろう。走る。全然覚えてないな。自分何キロ何分くらいなんだろう。そう40分くらい。あ、でもいい感じ。ジョギングっていい感じですよね。でもそっか5キロはしんどいな。3キロくらいかな。私最初から走るのは5キロはちょっとな。梅雨明けたっていう変化を感じる。あるそういう時ある。いいね、ありがとう。短距離若干得意です。もっとちゃんとやらなきゃね。くしゃみ出る。あくびにくしゃみに出るもの何でも出ちゃうね。ハムさん、そうだ、紫なんだよね、あの電車って。カズチ、10日タイムテーブルまだ出てないの。カズチ、まだ出てないの。出たらすぐあれするね。見たな。ワッシーってやつさかちゃん。こんばんは。かわいい。M 太郎と。そっか、外だと花粉やばい。中入る？中まだ開いてるよね。待って、花粉がやばい。嘘。大丈夫？花粉症には中何時まで開いてるんだろう。辛い時期だな。きついね。ミクタン待って、もっとお酒強いはず。くんたいないかとルナタンおかえりやふやほ。ジェマルちゃんのグータッチ。外から配信そう。じま12時ちょい前ぐらいまでやります。くしゃみです。ルナちゃんいないかと、あれ切り番ねえから。0時いねえと。あとじゃあ A4 だって、4番読んでないんだけど。
แป๊บนึงไม่หยุดอ่ะเฮ้ยทำไมไม่หยุดอ่ะรู้สึกว่าจะมาอีกรอบแต่ไม่มา